にちは、伊丹ローズガーデンの広沢です。今回は鶴のサマースノーのフェンス面への誘引をやります。この株は植え付けてから3年が経過してまして、もう毎年たくさんシュートが出て安定した状態で生育してます。ほぼ大きさはこれで固定されているという感じですね。で、9月の上旬に木立製の品種の秋剪定をした時に、去年ですね、その年咲いた枝をほとんど全部切って新しい枝ばっかりになっております。サマースノーは細い枝がこうやってたくさん上がってくる品種なんですけれども、下垂れ誘引、枝を下向きに誘引したり枝先遊ばせるような誘引をしてもたくさん咲いてくれますので、誘引の自由度が高い品種ですね。で、隣こちらはピエール・ド・ロンサール、もうすでに誘引終わってるんですけれども、ピエール・ド・ロンサールに関してはこういう大輪系の品種で太い枝が上がる品種ですので、下垂れ誘引はほぼできないと思った方がいいですね。こういう感じで水平までの枝の誘引になります。サマースノーに関してはこの場所としては壁面フェンスへの誘引になりますので、手前が通路なので、あんまりわーっと枝先を遊ばせて手前に枝が出てこないように、割ときっちりしたフェンス面への誘引をやろうと思います。ではまず UI タイル紐を全部取って枝をフリーにしますね。さあ、フェンス面に関してはこのフェンスから向こうへ枝が出てる分ですね、これを引っ張り出さないと横に寝かすことができないので、まずこの枝を全部外して、それができるかどうかがポイントですかね。これでとりあえず結えた紐を全部取りましたので、枝を結えやすいように手前へ引っ張り出します。ここがね、折れそうですね。あまり無理すると根元から折れたりするんで、慎重に慎重にという感じですが、残念ながら一本折れましたね。よいしょ。こいつはなんとか出そうですが、よいしょ。で、この枝もこれも出そうですね。で、真ん中のこれがどう考えても出そうにないですね。この真ん中に立ってる枝がね、フェンスに噛んでしまってて、短く切らない限り出すことが不可能かなという感じなんですけども、ちょっと引いてみるとちょうど真ん中にこう立ってて、で下から出てるこのシュートですね、この辺から出てるシュートっていうのはフェンスに噛んでなくて、そのまんま、かなり寝かすことが可能かなという感じなので、全体見て縦に2本割と太い枝がこれ噛んでるんですけども、そのまんま誘引できるかもしれないので、もう引っ張り出さずに左右から、横に寝かすような誘引にしていってみたいと思います。向こうにあるピエール・ド・ロンサールとの位置関係で、こちらのサマースノーの方は株元からシンメトリーに左右ではなく、ちょっとカメラからすると手前の方ですね、株元から左側の方へ少し枝を寄せて、左の方にこっち側へ多い
枝が多い誘引になります。で、下の方も細かい枝からも割と花が上がるんで、この辺の細かい枝もちょんちょん切りして残しておきます。こういう手前に出てる枝、そのまんまほったらかしておくと、こっち側にバーッとウィーピングで、豪華に咲かせることができるんですけど、こう通路で邪魔になってしまうので、全部きっちり誘引をしようと思います。で、ある程度、この辺で咲かす分には遊ばせる枝も残します。まだ2月入ったばっかりなんですけど、今年は暖かくてもう芽がかなり膨らんで、もう葉っぱが展開しだしてますね。で、誘引する際はこの枝の順番をね、できるだけ枝が交差しないように枝の順番を見ながら、順序よく平行に立ち上がっていくようにね、時々全体の枝の並びを見ながら結わえていきましょう。で、もうあまりにもこうなってる、こっちになってるのは、剪定ですね。手前はもう剪定して、これでも咲きます。で、手前からですけれども、長くなってて誘引できるのは、この2番目ですね。ここへ誘引しようかなと思います。これも剪定ですね。ところ枝はもう咲かないので取ります。これはちょっとこっちへ出てるんで残しますが、こういうね枯れ込んだ枝とか懐枝は取っていきます。これシュートなんですけど、途中からちょっと細かい枝がちょろちょろ出てるんで、これは少し、ほんの少し1目2目この細かく出てる枝ちょっとだけ残して切っておきます。場所的には枝が、壁側になんていうのかな、壁側に行こうとしてるんで、枝先はこんだけ遊ばせます。これもこれだけ枝先遊ばせます。もうここは祝えずに遊ばせてます。で、その次がこれですね。全体の枝数を見ながら、ここの、縦のこの間隔ですね、枝の間隔はできるだけ均等になるように考えて祝えていきます。で、これ祝えてもいいんですけど、後でやりましょう。この枝が結構多いんで、順番的にはこれがねベーサルシュートに近い下の方から出てるんで、次はこれですね。サマースノーはほとんどトゲがないんで、しなやかでつるっとした枝なんで誘引すごいしやすいですね。こうやって枝先を遊ばせた枝っていうのは、春芽が出て枝が伸び出すとだんだん重くなって、つぼみがついた頃にはかなりその自分の重みで垂れて咲きますので、その辺もちょっと垂れることを前提にいわゆる位置を決めた方がいいですね。これで重みが増して、枝先長く残せば残すほど垂れる量も多くなると思いますんで、どれぐらい垂れるかなっていうのを考えながら祝えた方がいいですね。
この枝は、一昨年のシュートですね。そこから出た花枝とかシュートですね。それに花が咲きますので、ところどころこういう短い花枝も芽が出てちょっとは花咲きますから、全部パツンパツンに切らずに少し残します。で、長くなっているこういう枝は誘引ですね。